間つけたら目障り。止まれ！いらっしゃいませ。でね、よく来てくれてる人がいたんだけど、その人のこと。なるほど。だからね、桐生さんもいつかそうだよね。私も自分がとそうだな。ふっ、桐生さんはいいこと言うな。そういう夢みたいなのがあれば、きっと頑張って営業して指名も稼ぐ。指名もらって常連さんと仲良くなるのに目標そうそう、だから別れるのが寂しい人ほどそう、ああ、そっか、私もう惚れてたんだなんだ、ないしょ。DVD 見てたか。何？うん、レンタルでね。ちょなんかいろんな人が、私は最後のだから、あんたにはまだ早かったのねって言ったら、お姉ちゃんが歳なだけでしょって。キリュウさんどう思う？そうだな。
ケリュウさんもそうなの？なんかそういうこと言えるのが大人。どうだ。いや、そうなの。ひどいとただ働きになっちゃうから。それがね、美容院の予約に。そしたら美容院もなんかすっごい混んで。なるほど。そうなのよね。え？え？いや、それはせっかく来てくれたのに指名の子がいなかったらがっかりさせちゃうでしょ。待ってるからね。いや、ありがとうございます。ギッタギタにしてでした。許してください。会いたかったよ。ねえ、いらっしゃいませ。いけるいける。Hmm.
手加減してよ。力みすぎだぜ。あれ？どうした？いけるいける。はっ、よし。もう手加減してよ。力みすぎだぜ。あれ？どうした？手加減してよ。うん。いけるいける。加減してよ。それ。力みすぎだぜ。やるじゃねえか。えっ、あれ？どうした？楽しかった。
ちょっとそこのお前、待てよ。おっと。いらっしゃいませ。あは。何頼みます？頼む。はい、こっちお願い。私ももらっていい？いただきます。最近私それでなんだけど。なんだ？今度私と同伴してほしいの。え？そうそう、お店からノルマにされちゃって、月に何回か誰かと同伴しないと罰金払わされちゃうの。ん？それはそうだけど、他のお客さんには。え？だって勘違いされたら困るじゃない。なんだと？違うから困るし、勘違いしちゃダメだからね。あくまでもこれは。ああ、そうそう、同伴すると。あ、実はね、それについてはもう考えてあるの。だから私に任せて。そうだな。ねえ、私からこんな。え？だって普通キャバ嬢から誘われたら、あ、財布代わりにしようとして。いいや。そうなんだ、ごめんね。うれしい。最近ね、何かなら他の子を見てて思ったんだけど、やっぱり昼の仕事を持ってる子の。その点。そう。なるほど。それが悩んでるんだよね。どうだ。て。そう。妹が。おいおい。やだ。え？もっとす。あ。あんたからもやめるように言いなさいって私も。さっき。そうだな。ああ、私もタトゥーはさすがにダメって。ああ。え？いや。いや。ありがとうございます。さん、あは。
らっしゃいませ。あは、で何頼みます？頼む。はい、こっちお願い。私ももらっていい？いただきます。今度ね。おお、そう。ねえねえ、桐生さんは同窓会。うん、はあ、そっ、実は。なるほど。なんかそれそう。本当？この前それ前それが一番迷惑なんだけど。お？だ全員ちょっと待て。最近今でそうだな。だから踏み切れないのよ。そう。そう。いや。ありがとうございます。キリュウさん。ちょっとそがらてめえだよ。あ、ええ、
フフ。